作文を見せます。これね、誰、すごくない？すごくない？これわかった？あの美少女でみんなさ、頭の中でさ、美少女だって思ってたでしょ。残念でした。これがケンピ6年生の姿。私この頃からちょっとひねくれてて、母がねすごい撮ってくれたの、写真を100枚ぐらいで一番写りが悪いの持ってったの。バカじゃないの、なんで、あのそういうとこあったんだよね、そういうとこあったんだよ私。なんかこういうのでなんか当時すごいひねくれてて、きっとみんなこういうのですごく可愛く撮れた写真で思い出をきれいに残すんだろうな、私はでも忘れない、この小学校生活をと思って一番漏れてないの、ごめん、あのねこれちょっとクソみたいって思われるかもしれないんだけど、結構その毛があって就活とかも一番漏れてない写真にした。バカだよね、なんでそういうこと、なんかね昔からそういうとこあるんだよな。私はその写真一枚でお前らの印象に収まる人間なのかっていう、よくわかんないそういう気持ちがあって、なんか小綺麗な印象よりそれ以外のところで見てほしいみたいな、よくわかんない、あの反骨精神というか、ちょっと、イキリがあって、ちょっとこれも、なんでこんなボサボサの写真、そう、わかるんだけどさ、今の私も本質は変わんないから、にしてももうちょっと、もうちょっと、こうなると黒歴史になるんだよなぁ、やめてほしい。ほんとやめてほしい、ほんとに。いきます。たくさん学んだ6年間。私の6年生での一番の思い出は運動会です。今年は小学校生活最後の運動会だったので、組体操を頑張ろうと思っていました。ですが、基本の倒立ができないことを知り、本当に組体操が成功するのか心配になりました。昔からね、運動できなかった。倒立ができるように家で練習しました。壁に向かい、蹴る、蹴る、蹴る。いいね。家族も応援してくれて、なかなかうまくいかない私に父が根気よく教えてくれました。時間があれば必ずやるようにして頑張りました。そしてある日の朝、ついにできるようになりました。その時は体が突然ふわっと浮いてびっくりしました。最初はあんなに難しかったのに、今やってみるととても簡単です。できなかった時は悔しかったけれど、あの時練習して本当に良かったなと今でも思います。あの練習のおかげで運動会での組体操も成功したと思っています。しっかりしすぎだな。これはね、天才の文章よ。天才の文章。しっかりしてんな。ちょっと顔が少年のようだけど。続きも読みましょう。この6年間の活動を通して、私は我慢強さが身についた気がします。動物園で下級生を引っ張る上級生の大変さを思い知らされました。何があった？思い知らされた？あ、何があったんやろな。運動会ではできない倒立を諦めずに何度でも挑戦する気持ちが大切だということを学びました。それ以外にもたくさんのことを学ぶことのできる小学校生活でした。中学校でもたくさんの出会いや学ぶことがあると思います。小学校で学んだことを生かし、学べることは取り入れていきたいです。100点じゃん、100点だから、ちょっと闇をところどころ感じるな。やっぱ動物園で下級生を引っ張る上級生の大変さを思い知らされました。何があったのこの動物園で、お前は何があったの、まあ、わかんないけど、はい、これが私の、卒業文集にね刻まれた文章です。天才じゃない、優等生っぽいよね。どう、でも言われるっすよ、なんか
この多分エモンが多い男性陣が多いであろうこの私のね DM に配信でぜひコスメを教えてほしいですとか、化粧水何使ってますか、ケンピさんみたいに可愛くなりたいですみたいなっていうのが一方であり、まあ、あとミスコンに出てた頃はなんか元からあるよくわかんない見た目でそういう風になりやがって楽しいかみたいなよくわかんないひがみとかありましたけど、まあでもですね、なんだかんだどうしたらケンピさんみたいになりますかに関してはまあまずケンピみたいにはならない方がいいと思うよ。うん、あのどうしたらケンピさんみたいに垢抜けられますかなら、こっからこうなったわけだから言えるけど、ケンピさんみたいにどうしたら、お前早稲田卒ムラッシュ所属になりたいな、やめた方がいいです、垢抜け方法とかまだ言えるけど、ケンピさんみたいにはならない方がいいと思いますね。まず答えるとしたら、うん、でもってそっからその見た目うんぬんって話するなら、こっからもう釣りの問題もあるけど、ここまでなんだかんだね人に見られるって意識があったり、ちょっと痩せ、ちょっとこの頃何も考えてなかったから、本当に髪の毛もなんかボサボサのまま投稿してたからちょっと見られる意識とかちょっとしたスキンケアとかそれだけだよね本当に。で結局年齢を重ねるごとに、ああちゃんとした格好をある程度しないと得られない信用もあるなっていう、やっぱね、ぐちゃぐちゃの格好してるやつよりやっぱ綺麗な格好してるやつの方がいいじゃんみたいな、そういう意識がねやっぱり大人になると出てくるんだよな。だから自動的にね大体もう化粧を覚えれば なんとかなるんだな人間。うん、まあそんな感じだよ。うん、これは多分なおばあちゃんみたいな顔してるけど若返ったんですよ、そういうこと。うん、戦後わかる、そんな感じの顔してるよねなんかこの目が笑ってない感じのさ微笑病んでたね、コロコロ